回は2月22日の調整で2度目の強化を受けたコモンジュリンクを紹介していくよ。ダメージが上昇して知力3相手に確定が取れるようになったで、マウントを取りに来たニコス武力級知力3刻印たちを無傷から仕留められるから、この強化はめちゃくちゃ大きいよ。異彩ポイントの調整も入ってせっかくやから、今回は異彩ラフのデッキの紹介も兼ねてくれ。まず第一におすすめしたいのがアンコモンペイン。武力8知力2制圧に有望と黒の人気カードアンコモン主張のやり定番やけど、3月第1週現在異彩最大値の32ポイントの圧倒的お得カードや、次に初期のアンコモン超力ニコス武力8知力3制圧に有望で、いわゆる初期のイズレア本格。こっちも人気カードと同じ性能を持ちつつも異彩は最大値の 32P。 こういったニコスの有料スペック枠には高性能かつ高い彩のパーツがいくつかあるから、これらを1枚入れるだけでもレベル3付近になったりしておすすめやで。軽略要因としてはあのアンコモン王妃が最大値やったりと、ニコスは異彩の宝庫やからニコス隊を多く入れると高異彩になりやすかったりするで。構築例として選ったて有料スペックと化したレアトーンアイラを入れた大きしばし4枚で異彩ラッキーのレベル6になったりするよ。見えた、俺を呼んだか。私も皆様と仲良くなりたい。命を粗末にするんじゃないよ。後ろを振り向くな。進め。患者が待っているのに。
呼んだか。さあ、がんじがらめにしちゃいましょう。ご無事で。我がマナコは誠を見抜く。見えた。みんなを守るのがあんたたちの仕事でしょ。私も皆様と仲良くなりたい。見えた。悪来転移はここだ。手もあって、声さえも封じましょう。水も漏らさぬ我が備え、見るがよい。なんと無礼な。毒も熱病も私の手で治してみせる。俺がやらなきゃ。天皇か。
開会祖にして漏らさず慎重に攻めよ。黙秘する。見えた。どうだい、俺を呼んだか。どうだい、ご無事で。どうだい、届け届け。どうだい、届け。我が策で連々と続く攻勢を。悪雷天はここだ。見えた。散れ。戦い、その時は来た。見えた。やっやっやっ。よっしゃ。黙秘する。見えた。やっ。見えた。エンマレッジ、焦ったか。劣勢は否めんか。見えた。帰りはせんぞ。続く攻勢を。剣の雨も矢の嵐も我が輩を撃つことはできぬ。直進しろ。矢印が示す方向へ。
潜み不意をつけるのだ。見えた。届け来たぞ。一斉攻撃。焦ったか。知れ。この世界を変えてくれる人はいないの。水も漏らさぬ我が備え、見るがよい。嘘にして漏らさず。すげえ。悪なる進軍は俺が止める。見えた。うっせえ。ごめんなさい。見えた。なんだクソ。どけ。うっせえ。うっせぇ。殿、ご無事で。やらなきゃ。どけ。見えた。すげえ。やらせろ。うっせろ。すげえ。
人も生かして返すなよ。敵に回したのが間違いだ。水も漏らさぬ我が備え、見るがよい。ごめんなさい。目がかすんで消えだった。どけにしちゃいましょう。封じましょう。水も漏らさぬ我が備え、見るがよい。見えた。剣の雨も矢の嵐も我が輩を撃つことはできる。焦ったか。見えた。ごめんなさい。最後めちゃくちゃやらかしたけど、3回する相手には主将勝機が活躍しやすいよ。ご視聴ありがとうございました。